はい、こんにちは、自然体のままで売れる私に代わるナチュラルブランディングの村本彩です。今日のテーマは、起業するならやっぱり資格は必要でしょうかということです。結構ですね、今クライアントさんとかご相談に、来てくださる方の中で多いのが、やっぱりこう起業するからにはちゃんと資格を取った方がいいですよねっていうご相談があります。で、結論から言うと、資格っていうのは本当にその資格がないと名乗れない資格じゃない限りは資格は必要ありません。で、なぜかというと、ビジネスの基本はお客様の問題解決なんですよね。なのでお客様は、今何かに悩んでてそれを解決したいと思っていたり、何かこう願望があってそれを叶えたいんだけど叶えられてないという現実があって、でそれを解決できて理想の未来が得られるのであれば、別に方法は何でもいいし、資格を持っていようがいまいが、その理想の未来へ向けて、導いてくれる人であれば、どちらでも構わないわけですよね。なので資格っていうのはどちらかというと、私は自分の安心材料、なんかこういう資格持ってるから大丈夫っていう、安心材料なんじゃないかなというふうに思います。で、漫画で、手塚治虫さんの漫画でブラックジャックってあると思うんですけれども、あのブラックジャックって、お医者さんの免許ないんですよね。でなくって、でもすごく腕がよくって、手術してくれっていう人が来るということで、あれはお医者さんって、現実の世界ではないとダメなので、漫画の世界だから成立するお話ではあるけれども、極論ああいうような話で、本当にこう変えたい叶えたいものがあって、それを解決してくれる人だったら、資格があるかないかっていうのはお客さんから見た時にはあまり関係がありません。なのでまずはやっぱりその、新しく起業したいとか何か始めるっていう時には、そういう資格を取るとかっていうことではなく、その問題解決できる、あなたが、お客様の問題解決できるという実績だったりを作っていくっていう、その実践していく方のことの方がとっても大事じゃないかなと思います。なのでぜひまずは本当にこう問題解決を、意地でもやるっていう、とにかく一歩動いていくっていうことを試してみてください。はい、じゃあ今日の動画はいかがでしたでしょうか。少しでも、役に立ったなと思ったらいいねボタンを押してください。と、私の、メルマガでは無料動画プログラムを公開してますので、そちらも今日のお話とはまた違うお話をお伝えしているので、こちらの下の方にあるところから、登録をしてみてください。では最後まで見てくださりありがとうございました。